ゴールキーパーは田代、ディフェンスライン3枚は右から黒木、江崎、大西、そして中盤です、アンカーの位置に上村、右の大本が2試合ぶりにスタメンに帰ってきています。そして左は竹本、トップ下は平川です。前3枚、右から島村、そして今日は真ん中には伊藤が今シーズン初スタメンということになりました。ゴールキーパーは堀田、ディフェンスライン3枚は右からヨルディバイス、柳、鈴木、そして中盤です、アンカーの位置に田部井、ツーシャドウが田中と千葉、それから右のワイドの位置、末吉が千葉から期限付きで加入しまして初スタメンということになっています。左のワイドは佐野です。ツートップ、ステファン・ムークが3試合ぶりのスタメン、桜川とコンビを組みます。そして奪えばそこから一気にゴールへという両チームの狙いです。千葉が運んでいく、シュートまで打ち切りました。こぼれたところ、桜川ソロモンを押し込んだ。しかし旗が上がっています。オフサイドですか。ここですね。そうですね、ちょっと出てましたね。鈴木運ぶ、佐野に預ける、ステファン・ムークへのボールはこぼれ球を田部井が回収、一度末吉に開いて、ステファン・ムーク、そして末吉ワンタッチでシュートは枠の外。プレーエリアというのも試合が始まった直後は比較的こう熊本のゴール前という時間帯が多かったんですが、この時間は岡山の陣内という時間帯になってきています。さあ背後抜ける、島村、ワンタッチあったでしょうか。どうですかね。さあ飲水タイムが終わりまして、さあここからどう流れが変わっていくのか。狭い局面、佐野から桜川、もう一度佐野、中に通してシュート狙ってきました。岡山先制、田中雄大グラウンダーで見事にゴールを打ち抜きました。前半の25分、飲水タイム明けというタイミングでした。素晴らしいターンでした。ここ佐野選手ね、桜川選手とのコンビで深いところまで行った後のこの横パスに対しての田中選手のこれ反転からのシュート、ここ、ね、スライディング気になるところをね、遠い足でしっかりターンして最後つま先ですかね。あ、そうですね。島村前を向く、お竹本エリア内、竹本熊本同点。竹本雄飛今シーズン2得点目。前半41分、熊本追いつきました。ここで大本選手の、このドリブルの仕掛けからの、その後ね、島村選手もドリブルでこうルーズボールのところよく拾いましたね。竹本選手しっかりコースを作りながらですけどね、ここのギリギリで触ってますね。島村選手これパスにつなげてシュートコース作りながら逆サイドに流し込む、これ非常に難しいですけどね。もうワンタッチのパス交換、竹本から松岡に開いて大西も入ってきた、ニアを狙った、伊藤竹本から島村、トラップが少し長くなりましたが残しました。竹本のスルーパスに松岡旗が上がりました。いやー、今いい形だったんですけどね、試合を重ねていくごとにその熊本の対戦相手からは平川を自由にさせちゃいけないんだという声がよく聞かれるようになってきました。さあここは松岡反転してシュート、平川クロスを狙ってきて堀田が触りました。いやー、ファインセーブですね、堀田選手。ここで松岡選手がね、フリーズビッキーザマのシュートをよくこぼれ球をもう一回つないで、これクロスだったのかシュートだったのかちょっと分かんないですけど、中央放り込んできて桜川、
笛が吹かれました。ここおそらくポジションの、ね、ポジション争いのところでだと思うんですけど、桜川選手がファウルなのかな、それとも違う選手ですかね。ただセカンドボールは大西が回収、島村が上げて相原枠に飛ばすことはできませんでした。遠いところでヘディングシュートはまた笛です。ここもポジション争いのところですかね。岡山もゴールに向かうパワーというものが出てきています。福本狙ってきました、決まりました、ゴール右隅、すごいシュート。福本智也、貴重な貴重な勝ち越しゴールは J 初ゴール。アディショナルタイムに岡山勝ち越し。ここでキープに入る。そしてまたマイボールでのスローインです。アディショナルタイム目安5分台を経過しました。そしてここで試合終了のホイッスルが吹かれました。なんという劇的勝利、福本智也の J 初ゴール、貴重な勝ち越しゴールで2対1、岡山4試合ぶりの勝利を手にしました。